はい、吉田武明です。久しぶりの YouTube の投稿になります。よろしくお願いします。コロナもね、落ち着いてくるかなと思ったらですね、愛知県ではちょっと感染者数が増加しているため、うちの道場ではですね、第一段階ということで継続させてもらうということになってます。今日はですね、とは言ってもなかなかね、組んだ状態っていうのを見せたいと思ってですね、ちょうどですね、パートナーが今日来てますので、柔道人形くんですね、よろしくお願いします。ということで、組んだね、ものをちょっと見せたいなと思ってます。ちょっと私より背が低いんでやりにくいかもしれませんが、まあ右組みなんで僕は、右で組みます。こういう形になりますね。袖のとこと襟のとこね、持ちます。で、崩しについて今日は説明したいと思います。まず組むときは肘上げたりせずに脇をね、軽く締めて肘を下げてください。肘を下げてください。でこのままですね、相手が動かずに自分だけまっすぐ移動したら相手の足の位置が変わりません。そうすると私だけまっすぐ、この人は崩れてるの分かりますか。こっちから見ていきます。相手は足がそのまま、私はちょっと移動します。これが崩れてます。これは横に崩してますよね。これが崩しなんです。相手がもし一緒に移動してきて足を一歩ついて同じ位置に来たら、これはもう崩れてないです。なのでこうなって相手が足が出る直前に技をかけると崩しが効く。ただ肘下げて大きくこう崩すやり方もありますけど、まずは肘下げて自分の顔目線はまっすぐにして姿勢よくして、相手だけ足が出ない状態、相手だけ足が出ない状態、こういったことが、ね、人形使うと意外と分かりやすいなってことですね。自分だけ、相手は足で力ありません。でこういった崩し、でそれを8方向にね、前、相手から見てですね、前、右横とかやっていくとね、右後ろすとか、あと8方向あります。で八方崩しになっています。でこういったことを頭に入れながら、まずは袖とね、襟のところをしっかりと組んで、肘を下げて、自分だけまっすぐにしてると相手は崩れてくるっていうところをね、ちょっと考えてみると面白いかなと思いますので、ね、お家で兄弟、お父さんお母さんとやってみるしかありませんが、参考にしてください。はい、以上になります。